イタリアに滞在している60代の韓国人が、通りで現地の青少年たちから人種差別的な侮辱と暴行を受けていたという事実が伝えられた。16日イタリア日刊紙ラレプブリカなどの現地メディアと韓国高官によると、先月初めイタリア中部のトスカーナ州アレッツォ県のアンギアーリ村に住んでいる韓国人電子エンジニア A 氏は、帰宅途中青少年6人から暴言と暴行を受けた。A 氏が通りを歩いているのをつけてきた青少年6人は、盗用人の要望を卑下しあざけった。A 氏はこれを無視して歩いていたが、彼らは A 氏をトリリーミコロナを伝播する中国人と言って暴行した。イタリア警察は目撃者たちの陳述を機に、容疑者を逮捕し、人種差別及び暴行容疑で事件を現地警察に送致した。加害者のうち2人は、過去にも公共器物損壊などの軽犯罪行為により逮捕された経歴があると現地メディアは報道した。A 氏は病院の治療が必要なほど、ひどく負傷していないものとみられる。A 氏はイタリア駐在の外国系企業の職員として、数ヶ月前からアンギアーリ村に滞在していることが伝えられている。